100% には程遠い状態だと思うと話していましたけれども、まあ、開幕戦というのはその中で何を表現できるかですもんね。そうですね、はい。小賀太陽、勝田、一つ飛ばしてマテウス・サビオ、背後に細谷を走らせます。細谷が来た、よく出ました。谷です。山本が入れてきます。センターへヘディング、三浦玄太の頭でしょうか。よく触りました。佐々木、まあ、柏に変化させたっていうところでいうとガンバの方がある程度ここまではやりたいことを、まあ、やれているのかもしれません。背後を取りました細谷です。細谷真央、細谷が行く、中入れてこぼれ球、後ろから片山、レイソルでのファーストゴール、片山です。でそこに対して必ず内側にポジション取るっていう良さが出ましたし、まあ、最後アウトサイドで抑えの効いた素晴らしいシュートでしたよね。片山見事ですね。良さが出ましたね。良さが出ました、はい。ダワンへのパス、山田はクリアできず、ダワン、宇佐美が来た、宇佐美が来た、宇佐美だ、こぼれ球、決まりました。1対1、ハイスコアに戻しましたガンバ大阪。なんとか体に当てたゴールキーパーの佐々木、ポジション取ったのはそこからこう狭い局面ですけど、宇佐美にいい形で渡して、で最後はやっぱり宇佐美のそのうまさですよね、はい、何かこう気持ちでねじ込んだというゴールだと思いますけど、やっぱ懐にやっぱりボールを収めるとタッチも細かいですし、足出すとやっぱり PK の恐れもありますから、ドリブルのコース取りと受けた場所非常に良かったんじゃないですかね、はい、見事でした。だそこをいなして背中でこうライン間でボール入ってくるとこういうところですね、ええ、一気にスピードアップできますね、ガンバの方も。メッシのクリックから黒川です。黒川えぐりに行く、黒川クロス、勝田が触る、こぼれ球は鈴木武蔵、後ろからダワン、ダワンのシュート、あー決まった、弾ききれませんでした。佐々木、ダワンのミドル、1対2、ひっくり返しましたガンバ大阪。右足で巻いた形ですけど、どうですかね、不規則に変化したんですかね、当たったんですかね、どうかな、まあ、佐々木の手元で少しは落ちた感じ、弾こうとしたんですね、はい、そんなになんかこう難しいボールではないかなとは思ったんですけど、小山縦行った、小山折り返し、こぼれ球中村啓太コントロール、中村キャンセルしての右足でした。中村啓太中央へ、後ろから片山ヘッド、ゴールカバー宇佐美です。中村啓太、うん、こぼれ球は武藤のもとへ、さあ細谷だ、細谷だ、細谷倒れた、 PK、さあ先に体入ってますからね、もう PK 取られてもこれはもうしょうがないですね。決めました、冷静でしたね、エースの照明細山を、2対2、98、あったと思いますよ、助走もそんな長くなかったんで。さあ密集の中に入れた片山、ちょっと距離が伸びない、ただまだあります、もうワンプレーあるか、試合終了、激闘の開幕節、柏レイソルガンバ大阪。